かりでーす。ニーハオーニーハオーシェシェー。今日はですね、クリスマスを意識した別人級に変わるチャイボーグメイクということで、ズーシーさんの提供動画です。やった、センキュー、シェイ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 ジャポニカシェイ。今日はズーシーさんのコスメを使って明るい髪バージョンにはなるんですけど、チャイボーグメイクやっていきたいと思います。今日の飲み物はダダン、杏仁バニャニャ。ちょっとチャイナ意識しちゃった。いただきます。おいしいしい。下地はもう塗ってあるのでファンデーションから塗っていきます。まずこちらズーシーのリキッドファンデーションですね。うん、伸びが良くて、みずみずしいね。はい、こっちだけ塗ってみました。どうでしょう？カバー力がすごいありますね。はい、こちらパウダーファンデーションですね。猫ちゃんがいまーす。汗をかいても崩れにくいということですね。ベースはね、こう、陶器のような肌を意識して、マットに仕上げていきます。まず全体にブラシでこうやってやっといて、付属のね、パフで塗っていきます。そろそろ。そしてシェーディングを入れていきまーす。顔の面積もめちゃめちゃ小さくするよ。そしてですね、アイシャドウをなんと2つもらいました。こちらズーシーファンタジーパーク12色アイシャドウパレットハニードリーム、ズーシーファンタジーパーク12色アイシャドウパレットブレイジングエンジェル。この2種類はですね、新発売のアイシャドウで、クリスマス限定。もう We wish you a Merry Christmas って感じですね。パケがね、これメリーウォーランドなんですけど、ね、ランランルーしてるよね。子供のようなカラーファンタジーをテーマに、すべての女の子のためにユニークな子供時代の色の世界を作るというコンセプトがあるみたいで、可愛らしいですよね。そういうコンセプト嫌いじゃない。こうやってやったら砂がすごい流れてくる。ズーシーマジパケめちゃめちゃこだわってるよね。これね、開けてみると鏡とブラシが入ってるから持ち運びにも便利だし、クリスマスの限定商品なのでクリスマスプレゼントにもぴったりですね。はい、出してみました。こんな感じですね。結構甘めな色は揃ってると思うんですけど、ブラウンとかも入ってるので普段使いにもいいかなと思います。このね、上のラメ4つなんかはすごい可愛いよね。続いてこちらのブレイジングエンジェ。こっちはね、ほんとチャイボーグメイクにぴったりなパレットかなと思うんですけど、組み合わせによってはね、面白いメイクができるのかなと思います。見て、ハートとね、星マークが混ざってるこのオレンジとか可愛いよね。紅白歌合戦みたいな感じになってるこのね、ラメ、これつけるとね、すごい可愛い。このね、ブラウンとかね、アイブロウにも使えるみたいですね。まずこちらのピンクを塗っていきたいと思います。これはまぶた全体に塗っていきます。角の赤色はですね、上まぶたの目尻と下まぶたのこの目尻に入れていきます。パールが入っててめちゃめちゃ可愛い赤なので、グラデーション作るときはね、本当に指が大事、指大事。皆さんはクリスマスどう過ごされるんですか？ちょっとみんなのこと考えてあんま聞かんとこうかなと思ったんだけど、ちょっと聞いてみました。私はですね、クリスマス当日はもうどこも混むので、まあ、美味しいね、こうディナーとか食べに行きたいなーって喋ってるんですが、あ、女友達とかじゃなくて、あ、彼氏と。皆さんはどう過ごされるんですかね、どうするのかなってちょっと、まあ、聞いちゃったって感じですね。まあニーハオって感じなんですけど、で締め色なんですけど、このブラウンを使うかなって思った人、はい、正直に手を挙げてください。いつもだったらこのブラウンを使ってます。しかし私は挑戦します。このネイビーを使っていきます。意外に多分使えると思うんですよ、私は。だから、これをですね、目の際にちょっと乗せていきます。何にしろ今日はクリスマス。目元をちょっといつもとあれ？様子が違うぞって。うん、あれ？今日の明かり様子が違うぞ。今日の明かりは一味違う。もう好きかもしれへん。もう惚れ直したかもしれへん。って思わせないといけないわけですから。だからもういつものブラウンを私は卒業する。若干手でぼかします。指大事。アイシャドウにおいても指はもう本当にもう必要不可欠。もう指シェイシェイですね。ラメをですね、この私がさっきいいなーって紅白歌合戦、こちらはですね、黒目の上ね、目の真ん中にこう縦に見える。めっちゃ可愛くない？今乗せたんだけど、こっちだけ。うお、綺麗。めっちゃキラキラしてます。次がですね、リキッドアイシャドウなんですけど、こんなにもキラキラしたもうリキッドアイシャドウがいっぱい。はい、もうこういうの大好き。1から6番出してみました。1、2、3、4、5、6、普段使いに本当にいい。ブラシのヘッドが6番だけ違くて、これが1から5番のブラシヘッドなんですけど、これがですね6番なんですね。細めになってます。こんなに違うんですね。これこの細いブラシヘッドのこの6番はですね、透明ジェルでアイシャドウとか涙袋とか目元のワンポイントにおすすめみたいです。もうどんなシーンにも使いやすいのが6番かな。はい、これ今出したのが11、12、13、14番ですね。キラキラ
色。こっちよりね、色付きですね。11番はね、ピンクの変更ダイヤ。12番が赤色変更ダイヤ。13番が紫変更ダイヤ。14番が赤褐色の金ラメ。以上の選手でお送りさせていただきます。ではですね、この12番の赤色変更ダイヤ選手を今日は目元に塗っていきたいと思います。これもブラッシュヘッドが6番と一緒で細めなので塗りやすそうですね。涙袋に塗っていきます。うん、とってもキラキラ、かわいい。そして上まぶたにこの14番、金色ラメなんですけど、若干ちょっとこっちに入れていきたいと思います。これはね、ラメが細かいので、この12番と違って、馴染む感じのラメになりますね。そして6番も使っていきたいと思います。もう仕上げはこのラメです。これが一番使いやすい。もうクリスマスだから今日は。たくさん光ってね。私をクリスマスツリーに飾り付けしてっていうテーマですよ。めっちゃ可愛いこのラメ。6番やばい。私は6番推し。黒目の下にもね、塗っていきます。ラメ多め。本当は全部につけたいところなんですけど、やりすぎは注意なので、これで自分を抑えときます。もう塗っちゃダメ、もう塗っちゃダメ。今んとこの目はこんな感じ。いい感じ。で、ズーシーのビューラーでまつげを上げる。お、すげえ上がる。で、マスカラ塗っていこうと思うんですけど、全部で8色あります。やば、足しびれた。あー、足が、痛い。ちなみにこの服はエミリア・ウィズです。1つ目、青グレイ。2つ目、抹茶色。3つ目、ワイルドベリー。4つ目、銀色ダイヤ。5つ目、パッチブラウン。6つ目、ダーチーピンク。7つ目、オレンジジャム。最後、金色ライトニング。それぞれブラシヘッドも違うし、このマスカラはですね、防水、汗防止、オイル防止、カールキープというね、すごいマスカラとなっております。で、今日はこの青グレイと銀色ダイヤを使っていきたいと思います。この銀色ダイヤはね、この前メイクさんが使ってて塗ってもらったんですけども、めっちゃ可愛かったので、これは絶対使っていきたいと思います。青というよりネイビーだけど、めっちゃカラコンと合ってる。なんかね、これは10時間経ってもカールキープって書いてあって、すごいね、カール長持ちするみたい。でもダマにならないし、塗りやすいと思う。黒に近くて漏れると思う。しかもさ、アイシャドウでさ、締め色でさ、ネイビー塗ったじゃん。やっぱあの判断は正しかったね。腕持ってって、腕が。で、この銀色ダイヤ。下まぶたの中心だけにつける。ここだけに塗ると涙メイクみたいになるから、おすすめです。伝わらないな。これ実物じゃないと伝わらないかもしれない。そしてアイライナー2本もらったんですけど、紫とブルーなんですね。もう黒と茶色っていう選択肢はなし!ブルーを使います。アイラインは垂れつつの目尻は猫ちゃんみたい。てか超塗りやすいんだけど。1.5 センチぐらいライン描いちゃいます。で、粘膜埋めていきます。もうちゃんと目頭から塗る。黒目の下から垂れ目に引いていきます。本来の私の目はここですよっていうね、ことを知ってもらおうということで。爪でね、ぼかします。で、さっきのブルーのアイライナーで下まつげを描いていきます。さっきのアイシャドウのブラウンで涙袋の線を描いていきます。シェイシェイ。アイブロウをいただいたのがあるんですけど、すごい細くて描きやすそうなんですよ。眉毛が大事なんだけども、その眉毛が難しい。ったらあれしないんだよね。斜め上に上がっていく感じなんだけど、上がりすぎないように気をつけよう。眉毛が綺麗に見える一つとして、このね、下のラインを結構ね、バチッと決めとくと、綺麗に見えると、私は思っております。眉マスカラでちょっと馴染ませてみました。はい、アイブロウ完成。ノーズシャドウは、このくぼみ。くぼみ。鼻先は、U の字に入れまーす。丸書いてもいいか。丸書いてちょん。で、若干薄くこう鼻筋入れてもいいと思います。ハイライトなんですけど、2個もらったんですけども、私は断然こっちが好きー。ピッカピカ。鼻筋も入れますね。で、唇の上もちょっと入れますね。あとは、顎。で、チークを塗っていくんですけど、ダダーン。このチークはね、アイシャドウにも使えるみたいです。すごいなんかツヤが出そうなこの色にしまーす。01番。
鼻先にいちご花っぽく入れていきます。初めてやった。めっちゃいい。ちょっとなんか冬になってきて寒くなってきちゃったみたいな。寒いみたいな感じでね、鼻が、ね、赤くなってます。で、最後にリップなんですけど、こちらいただきました。この中で一番気になる5番のココアバレーを塗っていきたいと思います。もうサラサラっとしたつけ心地でね、めっちゃマットリップだね。クリーミーティントってだけあって、すごいクリーム。綿棒でちょっとぼかします。もうちょっと服の色と合わせたいので、10番塗ります。ライチティラミスですね。とアヒル口っぽくしたいので、口の端に茶色で、口角強調します。じゃじゃーん、メイクの完成でーす。どう？いい感じ？ちょっと髪の毛をセットしていきたいと思います。はい、セットしてみました。髪色が明るいので、なんか大人っぽい髪型すると、チャイボーグではないなと思って。やっぱね、黒髪じゃないからさ、お人形さんっぽいチャイボーグちゃんいるじゃん。中華屋さんにいる女の子イメージしたんだけど。どう？黒髪になった時もまたちょっとやってみたいなと思うんですけど、このパレットはね、クリスマス限定ということで、よかったら皆さんゲットしてみてください。シェシェニハオショロンポー、サイボーグメイクやってみたの巻でした。今日の動画はここまでです。ということで、バイバーイ。